西洋高骨は、水蓮化の水生植物。欧州の温暖な地域や、北西アフリカ、西アジアなどに分布する。池や湿地などで生育する。地中に根茎を広げ、そこから傭兵を伸ばして水面に浮き葉をつける。傭兵の長さは水深によって異なるが、傭兵を伸ばして、最大5メートルの深さまで生育することができる。湿潤な土壌は、 途中の酸素が不足するため、葉や海景の通気組織が海景へ酸素を輸送している。水や養分は若い葉から海景へ送られ、古い葉を通して放出されるという流れになっている。海景はマスクラットの餌となることもある。花は水上に伸びた花景の先端につき、花景一本には一つの花がつく。花は両性花で直径は2から4センチメートル。 黄色い花びらのように見えるのは、学編で、花の本体は、学編の内側にある、多数の小さな黄色い部分である。花から発せられるエタノール性の香りに引き付けられて、飛来する葉などの昆虫によって受粉する、中外花である。果実は、緑色の瓶のような形をしており、多数の種子が中に入っている。種子は主に水流によって散布される。西洋は、 水連続の種に比べて水質汚染に強いとされている。本種はブランデーボトルの英名で呼ばれることもあるが、これは鼻からアルコールのような方向がすることに由来する。また、水中などの嫌気的な環境に置かれた種子からレゾルシノールというフェノール類を放出することが知られている。レゾルシノールは生物にとって有害な物質で、 種子からレゾルシノールを分泌することで、他の植物や微生物に対するアレロパシー効果があるものと考えられている。一部の植物学者は本種を候補ね属ファールの唯一の種として扱うべきとの考えを持ち、そうなると本種は旧帰宅全域にわたる分布域を持つ種であり、他の種はすべて本種の亜種、または品種であるとの判断となる。しかし候補属を8種に分けて、 扱うのが一般的である。フリースラント州の旗西洋公骨の葉をモチーフにした赤いハート型のシンボルはシーブラッドと呼ばれている。オランダのフリースラント州の旗には7つのシーブラッツが使用されている。また、ブリストル大聖堂とウェストミンスター修道院には天井に西洋公骨の花をかたどった浮き出し彫りが施されており、 不倫を意味するモチーフと考えられている。鑑賞用に栽培されることがある。また、ホメオパシー信者の間では、西洋高骨の成分を抽出したものを使用することがある。ありがとうございます。